三重県紀北町で茎漬けの出荷作業が最盛期を迎えています。茎漬けは里芋の一種の八つ頭の茎を塩や赤じそと漬け込んだもので、尾鷲市や紀北町では夏に食卓に上ります。酸味のあるさっぱりとした味で、生節やおろし生姜と混ぜることもあるということです。茎漬け作りは今月下旬まで続けられ、今年は3000パックの出荷を見込んでいるということです。